F1 の世界に足を踏み入れるにはただ速く走れるだけでは足りません。必要なのはスーパーライセンスという FIA が発行する最上級のレーシングライセンス。これは F1 という舞台に立つための入場許可証であり、技術、経験、安全意識の全てを証明するものです。しかし実はその中にフリープラクティス専用というもう一つの特別なライセンスが存在します。これは若手ドライバーが F1 マシンを実際に走らせるための限定パス。予選や決勝には出られませんが、金曜のフリー走行 FP1 に限って F1 マシンをドライブすることが許されるのです。つまり F1 への本格的なステップアップを目指す者にとってこのライセンスは夢への第一歩。今回はこのフリープラクティス専用スーパーライセンスの仕組みとその意義について分かりやすく解説していきます。スーパーライセンスとは、スーパーライセンスは F1 の公式セッション、つまりフリー走行、予選、決勝に参加するために必要な FIA が発行する最上級のレーシングライセンスです。このライセンスを取得するには過去3年間で合計40ポイント以上のスーパーライセンスポイントを獲得しなければなりません。このポイントは FIA が認定する下位カテゴリー、例えば F2、F3、インディカー、スーパーフォーミュラなどでの年間成績に応じて付与されます。F2 でチャンピオンになれば一発で40ポイントを獲得できますが、他のシリーズでは複数年にわたって安定した成績が求められることもあります。この制度は F1 に挑戦するドライバーの実力と継続的な成果を客観的に評価するために導入されたもので、単なる速さだけでなく安全性、経験、そして競技レベルの維持を目的としています。つまりスーパーライセンスは F1 にふさわしいかどうかを示す厳格なフィルターなのです。フリープラクティス専用スーパーライセンスの目的、若手ドライバーが F1 の舞台を経験するために設けられたのがフリープラクティス専用スーパーライセンス。このライセンスがあれば F1 の金曜フリー走行、つまり FP1 に限って走行が可能になります。予選や決勝には出られませんが F1 マシンに乗る貴重な機会を得られるのです。この制度の目的は若手育成と安全管理の両立。 F1 チームは育成ドライバーやリザーブドライバーに実践環境を与えることで将来のレースシート候補を見極めることができます。一方で FIA は一定の経験や知識を持つ者にのみ F1 マシンの操縦を許すことで安全性と競技レベルを維持しているのです。また近年では F1 チームに対して若手ドライバーを FP1 に起用する義務が課されるようになり、このライセンスはその要件を満たすための公式なパスポートとしても機能しています。つまり若手にとっては F1 昇格への登竜門であり、チームにとっては育成戦略の一環。この制度があるからこそ F1 の未来を担う才能が実際の舞台で磨かれていくのです。取得条件、このフリープラクティス専用スーパーライセンスを取得するには以下の条件を全て満たす必要があります。これは FIA が定めた安全性と競技レベルを保証するための基準であり、 F1 マシンを操る責任の重さを物語っています。満18歳以上、 F1 マシンは時速 300km を超える超高性能車、操縦には成熟した判断力と責任感が求められるため年齢制限が設けられています。 FIA 発行の国際 A 級ライセンスを所持、これは F3 やスーパーフォーミュラなど上位カテゴリーでの競技経験があることを示すライセンス、つまりすでにプロの舞台で走っている証です。 F1 競技規則に関する筆記試験に合格。 F1 は技術だけでなくルールの理解も不可欠。ピットレーン速度制限、木旗対応、 DRS 使用条件など安全と公平を守るための知識が問われます。過去3年以内に F1 マシンで 100km 以上の走行実績がある、実車での走行経験があることでマシンの挙動や操作系に慣れていることが証明されます。これはテスト走行やデモランでも達成可能です。またはスーパーライセンスポイントを30点以上獲得していること、 F2 やインディカーなどで好成績を収めていれば実走行経験がなくてもライセンス取得が可能。つまり実力が数字で証明されていれば道は開かれます。これらの条件をクリアすることで F1 マシンに乗る資格が与えられる。それは単なるチャンスではなく F1 という舞台に立つための責任と覚悟を持つ者だけに許されるものなのです。なぜ重要なのか。この制度は F1 チームが若手を育成するための
登竜門 F1 は限られたシートしか存在せず、実戦経験のない若手がいきなりレースに出ることはほぼ不可能です。だからこそ FP1 での走行は実力を証明する場であり、チームに記憶される機会でもあるのです。例えばリザーブドライバーが FP1 で走ることで F1 マシンの挙動を体感し、エンジニアとの連携やフィードバック能力を磨くことができます。これは単なる走行ではなく F1 の現場に適応できるかを見極めるためのテストでもあります。またチームにとっても若手のポテンシャルを評価する貴重な場、タイムだけでなく技術的理解、冷静さ、チームとのコミュニケーション能力など総合的な資質が問われます。 FP1 での走行が評価されれば翌年のレースシート獲得やリザーブ契約の延長につながることもあるのです。つまりこの制度は若手にとっての挑戦の場であり、チームにとっての未来への投資。 F1 という厳しい世界でほんの数十分の走行がキャリアを左右することもある。それがフリープラクティス専用スーパーライセンスの重みなのです。実際に走行した若手ドライバーたちでは、実際にこのフリープラクティス専用スーパーライセンスを使って F1 マシンを走らせたドライバーにはどんな人物がいるのでしょうか。彼らはこの制度を活用し F1 チームに実力を示すことで次のステップへと進んでいったのです。ロバート・シュワルツマン、フェラーリ育成。2022年フェラーリの育成ドライバーとして FP1 に出走。 F2 ではランキング2位という実績を持ち、 F1 マシンでの走行は彼の技術力と安定感をチームに印象づける場となりました。その後もフェラーリのリザーブドライバーとして活動し、シミュレーターやテスト走行でチームに貢献しています。リアム・ローソン、レッドブル育成。2022年アルファタウリで FP1 走行を経験。 F2 での好成績に加え DTM でも優勝争いを繰り広げた実力派。翌年にはダニエル・リカルドの負傷により F1 レースに代役出場し、限られたチャンスの中で堂々たる走りを披露。この FP1 経験が F1 チームにとっての事前評価として機能した恒例です。ローガン・サージェント、ウィリアムズ育成。2022年のアメリカグランプリで FP1 に出走。母国開催での走行は話題を呼び、 F2 でも安定した成績を残していた彼は翌年正式に F1 デビュー。この FP1 走行はチームとファンに次世代アメリカ人 F1 ドライバーとしての存在感を示す重要な一歩でした。彼らのように FP1 での走行は単なるテストではなく F1 昇格への予告編。限られた時間の中でチームに何を伝えられるか、それが未来を左右するのです。 F1 の世界は厳しく狭き門、世界中の才能が集まり、わずか20席しかないレースシートを争う舞台。そこに立つには技術だけでなく経験、冷静さ、そして運が必要とされます。でもフリープラクティス専用スーパーライセンスはその門を少しだけ開いてくれる鍵。それは若手ドライバーに与えられる可能性の証明書であり、 F1 という現実の中で自分の存在を刻むための最初の一歩なのです。未来のスターたちはこのライセンスを手に限られた時間の中で限界まで攻め、チームに何かを残そうとします。その走りが誰かの記憶に残り、次のチャンスを生むかもしれない。 F1 は才能だけではなく記憶に残るものが生き残る世界。このライセンスはその記憶を刻むための最初の挑戦状なのです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねボタン、そして解説してほしいテーマがあったらコメント欄に書き込んでください。動画で取り上げて解説していきます。